こんにちは。シニアライフアドバイザーの倉本玲子です。これまで20年以上、シニアの生活やお悩みに関わってきました。ちょっとした健康のことから、人付き合い、お金、暮らしの工夫まで、年を重ねたからこその知恵と対策、どんどんお伝えしてます。で、今日のテーマはですね、くしゃみ。そう、ハクションのくしゃみです。くしゃみって思いました？でもね、これ結構深刻なんですよ。年を取るとくしゃみが妙に大きくなるって感じたことありません？昔はクシュンって控えめだったのに、今じゃまるで雷か爆発かって勢い。しかも出るタイミングが最悪で、静かなところでブワーってやっちゃう。もう本人は本当に穴があったら入りたいわけです。実際、そんな体験をされた60代の女性からご相談がありました。今回はまず、そのお話をじっくり聞いていただいて、その後、なぜそんな爆音くしゃみになってしまうのか、そして、それって改善できるのか、そのあたりをズバッと解説していきます。私は昔からどちらかというと静かな性格で人前で目立つことがあまり得意じゃありません。くしゃみも小さい頃からできるだけ音を出さないようにって意識してきました。恥ずかしかったんです。あの音を周りに聞かれるのが、それが最近になって気づけばすごく大きな音になっていて、最初はたまたまかと思っていたんですけど、50代の後半に入った頃からでしょうか。抑えようとしてもブワッとんでもない音が出てしまって自分でも驚くほどで、先日のことです。地域の俳句サークルに参加していて、私の作品を発表する順番が回ってきました。静かな会場で一人一人が丁寧に句を読んでいく中で、私も少し緊張しながら立ち上がって、春風にふと思い出す母の声。そう読んだ、まさにその直後でした。鼻がむずっとして、あっと思った時には、もう遅くて、Vアクション。静寂が完全に破られました。皆さん一瞬止まってしまって、優しい方が春風強めだったのねって笑ってくださったんですが、私自身は顔が真っ赤で何を言えばいいのかわからなくて、その後も発表どころか人の句も耳に入らず、早く帰りたいとそればかり考えていました。それからずっとなんでこんなに大きなくしゃみになってしまったのか気になっていて、加齢のせいなのか、それとも何か体の変化なのか、このまま治らなかったら、また人前で恥をかいてしまうんじゃないかって、ちょっと怖くなったんです。念のせいで片付けてしまいたくないそんな思いで、今日はお話しさせていただきました。いや、あれは気まずいわよね。俳句の余韻がくしゃみで全部吹っ飛んじゃったって、笑い。でもね、正直、それあるあるです。あなただけじゃありません。で、なんでくしゃみって、年を取るとあんなにでかくなるの？って話ですよ。原因、大きく分けて4つあります。体の筋力が強くなってる。まずね、意外かもしれないけど、大人って子供より体の筋力が強いんですよ。腹筋も、横隔膜も、呼吸に使う筋肉も全部。だから、くしゃみをするときに押し出す空気の圧がめちゃくちゃ強くなる。その勢いで、音もドンと爆音化するってわけ。恥じらいが減って遠慮しないくしゃみになる。若い頃ってね、変に気を使ってくしゃみもクシュって抑えるでしょ。でも、年を重ねると、もうは我慢しないモードになる笑い。その結果、思いっきり出しちゃうくしゃみに進化するんですよ。粘膜や反射神経の変化。年を取ると、鼻の粘膜が乾きやすくなったり、くしゃみの反射のコントロールが効きにくくなったりします。そのせいで、出るぞと思った時には、もうブワって言ってるわけ。コントロールが効かない分、派手になりやすいんです。実は癖になってる。これがね、意外と根深い。何年もでかいくしゃみしてると、それがもう体に染みついた癖になってるの。癖って厄介で、無意識にやってるから、自分では気づきにくいのよね。どうです？ちょっと思い当たる節、あるでしょ？でも安心して、この後、どうすれば抑えられるのか、その方法をちゃんとお伝えします。でね、こういうくしゃみの相談、実はよくあるんですよ。正直、私自身もね、ちょっと前にやらかしました。去年、お堅いフォーラムの講演会に呼ばれて、登壇したんです。そこそこ大きなホールでね、静かに司会者が紹介してくれて、私がステージに立った瞬間、ブワーションって笑い。いやもう、マイク入ってたからね。Y の音量、会場全体がちょっと揺れたんじゃないかってくらい、本番一発目がくしゃみ会。って自分で突っ込み入れましたよ。でもね、あの時は恥ずかしかったな。一瞬、頭真っ白。だからこそ、あの気まずさ、めっちゃわかるんです。
誰だってありますよ。そういう瞬間。それから70代の男性の相談も印象に残ってます。奥さんと一緒に通ってる絵画教室で、静かなスケッチの時間に、バッキャーってくしゃみして、隣の人が筆落としたって笑い、奥さんがあなた、本当に恥ずかしいわよって怒っちゃって、くしゃみのせいで夫婦関係が冷えた気がするって本気で悩んでました。くしゃみって笑えるけど、実は本人には深刻な問題だったりするんです。さて、ここからが本題よ。じゃあ、どうすりゃこの爆音くしゃみを抑えられるのよ。って話ですよね。大丈夫。完全には無理でも、ある程度小さくすることはできるんです。しかも、特別な道具もいらない。今日からできることばっかり。くしゃみの出口をコントロールする。まずね、くしゃみの音って、口と鼻から出る空気の爆発音なわけ。だったら、その出口をちょっと工夫するの？例えば、口を少しだけ閉じ気味にする。完全に閉じちゃダメよ。耳に圧がかかるから危ない。でも、くらいの感じで空気を抑えてあげると、だいぶ音が和らぐ。ティッシュはハンカチで、音の吸収。これは、マナーとしても超基本。くしゃみが出そうだなって思ったら、すぐティッシュかハンカチで口を覆う。これだけで、音も飛沫もかなり防げるのよ。しかもね、布でくるむと、音が吸収されるから、思ったより静かになるの。ハンカチ、常に持っておいてね。タオル地がベスト。腹圧のコントロール。くしゃみってお腹の力で出てるのよ。だから出そうになったら腹筋にぐっと力入れるのを少しだけ抑える。このちょっとの意識が音量に差を生むのよ。癖を自覚してくしゃみ改革を始める。でね、一番大事なのがこれ。自分のくしゃみの癖に気づくこと。私ってこんな風にくしゃみしてるんだなって自覚するだけで次から意識できるようになる。最初はうまくいかないかもしれないけど2週間もすりゃ変わってくるわよ。くしゃみの出し方にも練習ってあるんだからやってはいけないこと。ちなみにくしゃみを無理に我慢するのは NG。完全に口と鼻を塞いでって止めると耳や血管に負担がかかって危険。最悪鼓膜や血管がダメージ受けることもあるからね。静かなくしゃみと我慢するくしゃみは別物。これだけは覚えておいて。というわけで、大音量くしゃみに悩んでるあなたも、今日からくしゃみ改革始めてみて、ちょっとした意識で全然変わりますから。はい。というわけで、今回はくしゃみが大きくなる理由と、その対策についてお話ししました。いや、もうほんと、くしゃみって地味だけど、意外と気になる問題なんですよね。でもね、くしゃみって悪いことじゃないの？体がちゃんと反応してるってことだから、出るのは仕方ない。大事なのは、音の出し方を少しだけ工夫して、自分も周りも気持ちよく過ごせるようにすること。今日ご紹介したやり方、どれか一つでも意識するだけで変わってきますから、ぜひ明日からのくしゃみに取り入れてみてくださいね。年を重ねるって、こういう小さな変化との付き合い方がすごく大事。それを笑いながら、前向きに乗り越えていけたら、人生もっと楽になると思います。というわけで、今回はこの辺で、これからも、ちょっと気になるけど、誰にも聞けないそんなテーマを、遠慮なくズバッと扱っていきます。チャンネル登録とグッドボタン、良ければお願いしますね。ではまた、次の動画でお会いしましょう。